皆さんこんばんは。いきなり本題に入りたいと思います。今ここにですね、このような、非常に弾力性のあるゴムまりのような物体があります。この物体ですね、このように手で握ってぐにゃーっと伸ばすことができます。またですね、こんな風に指でつまんでビヨーンと伸ばすこともできます。さらにですね、この物体、こんな風にですね、いろんな形に変形できます。はい、こんな感じですね。はい、元に戻りました。はい、車になりました。はい、飛行機になりました。はい、元に戻って、立方体になりました。はい、伸ばして、こんな風にですね、ねじることもできます。それにさらに、こんな風に伸ばして結んじゃうこともできます。はい、戻します。この物体を作っている伸び縮みが自由にできる素材ですが、今この素材を桃色スーパーゴム粘土と呼ぶことにします。ポイントはですね、この物体そのものではなく、この物体を作っている素材を、桃色スーパーゴム粘土と呼ぶことです。そこで、この桃色スーパーゴム粘土で、こんなオブジェを作ってみました。はい、これです。二つのですね、リングがありまして、鎖のようにですね、繋がっています。このですね、オブジェを、こんな風にですね、外せるかどうかという問題です。もちろんですね、切ったり貼ったり繋げたりはしないでください。普通に考えたらですね、これが外れるとは到底思えないと思います。この答えを見る前にですね、もう少し桃色スーパーゴム粘土でいろいろなものを作って、実験してみましょう。まずは調理や食事に関係のある台所にありそうなものを作ってみました。最初はスプーンです。スプーンは日本語でさじと言います。このスプーンですね、このように、ちゃんと桃色スーパーゴム粘土でできています。これからですね、このスプーンをできる限り簡単な図形に変形させます。もちろんですね、切ったり貼ったりつなげたりはしません。はい、それでは変形させると、はい、球体になりました。中身の詰まったですね、ボールのようなものです。次はフォークで同じことをしてみます。ちなみにですね、このフォーク、日本語で突きさじというそうです。突き刺すスプーンという意味だと思います。フォークもですね、もちろんこのように、桃色スーパーゴム粘土でできています。はい、このフォークをですね、切らずにできる限り簡単な図形に変形させると、はい、フォークも同じく球体になりました。次はフライパンです。フライパンは日本語で焼き上げ鍋というそうです。焼いたり、揚げたりできる鍋という意味だと思います。このフライパンですね、もちろんこのように、桃色スーパーゴム粘土でできています。はい、このフライパンを切らずにできる限り簡単な図形に変形させると、はい、ドーナツのようなですね、真ん中に穴の開いた図形になりました。はい、次はコーヒーカップです。コーヒーカップの日本語はですね、いろいろ探したんですがありませんでした。そこで、私が勝手に日本語名を作ってみました。それはですね、取ってつけ湯飲みです。ちょっと関係ない話になるんですが、湯飲みに取っ手がないのは、湯飲みで飲むお茶の温度が、コーヒーカップで飲むコーヒーや紅茶の温度よりも低いからだそうです。逆にですね、湯飲みに取っ手がなかったので、お茶は少し温度を下げて、飲まざるを得なかったとも考えられないかなとも思います。はい、先に進みます。このコーヒーカップもですね、もちろんこのように、桃色スーパーゴム粘土でできています。
さて、このコーヒーカップをですね、切らずに極力簡単な形に変形させると、はい、ということで、コーヒーカップもフライパンと同様に穴の開いたドーナツのような図形になりました。はい、次は鍋です。料理がまだあるので、まずこれを消します。この鍋もですね、もちろん、桃色スーパーゴム粘土でできています。この鍋を変形させると、はい、穴が2つ開いたメガネのような図形になりました。この形ですね、ちょっと気取った形に作ってみたんですが、もちろんですね、こんな形でも、こんな形でも、穴が2つ開いていれば同じです。はい、次はですね、これストローです。はい、ストローもですね、日本語で何というのか気になったので調べてみたんですが、残念ながらありませんでした。そこでまた私ですね、自分なりに考えてみました。その名称は、液体吸入術です。ちょっと硬い表現なので、液体吸い込み術の方がいいかもしれません。液体吸入術はですね、ちょっと礼儀正しい表現で、液体吸い込み術は少々砕けた表現というイメージです。例えばですね、喫茶店のようなところでお店の人にストローをもらうときは、すいません、液体吸い込み術を1本ください。はい、セルフサービスとなっておりますので、カウンターの液体吸入術をお取りください。と、こんな感じになると思います。さてですね、この液体吸入術ですね、もちろんこのように、桃色スーパーゴム粘土でできています。これを変形させると、はい、これはですね、ドーナツ図形になりました。ちょっとですね、真ん中の穴が大きいドーナツです。次はですね、最近何かと話題のマスクです。マスクはですね、お店などの調理場とかですね、小学校の給食係は使うと思います。マスクもですね、日本語で何というのか非常に気になったので調べてみましたが、これもですね、残念ながら、うまい日本語がありませんでした。ということで、また例によって自分で日本語名を作ってみました。結構ですね、命名に時間がかかったのですが、2つあります。1つは、口鼻防護布です。もう1つは、口腔鼻孔防護布です。2つ目のですね、口腔鼻孔防護布ですが、ちょっと専門的でかっこいいかなと思っています。最初は単にですね、口防護布でいいかなとも思ったんですが、以前私、鼻を出した状態でマスクをしていたところ、他の人に怒られたことがありまして、これを思い出してですね、鼻も追加しました。それではですね、この桃色スーパーゴム粘土でできているこのマスクを変形させるとどうなるでしょう。はい、マスクはですね、穴が2つあるメガネ付けになりました。一旦ここまででちょっとまとめてみます。台所にありそうなこのようなものを、桃色スーパーゴム粘土で作って、その後にですね、切ったり貼ったりつなげたりしないで、できるだけ簡単な形に変形させてみたわけですが、そうすると、このようなですね、図形になったわけですが、これをもとにですね、グループ分けしてみます。すると、こんな感じにですね、3つのグループに分けられます。実はですね、このグループ分けの方法は、数学の一分野であるトポロジーという幾何学による方法です。トポロジーはですね、このように図形の大きさや角度などを無視した、より根源的なといいますか、より本質的な図形の持つ性質を研究する幾何学です。ちなみにですね、トポロジーは日本語で位相幾何学と言いますが、学校ではですね、習いませんので知らない人が多いかもしれません。トポロジー的にはですね、このスプーンとフォークは球体と同じになります。またですね、このフライパン、ストロー、コーヒーカップはですね、すべてこのドーナツのような形と同じになります。またですね、この鍋、マスクはですね、このメガネのような形と同じ図形として見なされます。補足になりますが、学校でですね、このような立体図形を習ったと思いますが、これらすべてですね、このように変形させると球になります。
ですので、これらの図形はすべて、このグループに入ります。体積やらですね、表面積やら角度やら学校ではですね、これ結構大変だったかもしれませんが、これらの立体図形はすべてトポロジーで全部同じ図形になっちゃいます。トポロジーでは体積や面積、角度や長さなどはすべて気にしません。さらにですね、この立体図形にですね、このように穴を開けます。このですね、穴の開いた図形はですね、このドーナツグループに入ります。ここですね、穴が一つ開いていればすべてドーナツ図形に入りそうですが、実はですね、そう簡単ではありません。例えばですね、これ、ビーチボールですが、このビーチボールに穴を開けてみます。このですね、桃色スーパーゴム粘土でできた穴の開いたビーチボールを変形させると、はい、ドーナツ図形になりませんでした。これ9になりました。同じボールでもですね、これ、公式野球ボールです。この中身の詰まった、公式野球ボール、これ当たるとものすごく痛いんですが、このボールにですね、このように穴を開けます。このですね、穴の開いた公式野球ボールを変形させると、はい、これはですね、ドーナツ図形になりました。この2つのボールの違いはですね、中身が詰まっているか詰まっていないかです。さて、もうちょっといろいろなものを桃色スーパーゴム粘土で作って同じことを続けてみます。次はですね、ちょっと台所から離れてトンカチです。形状からしてですね、トンカチというよりもハンマーの方がいいかもしれません。このですね、ハンマーはもちろんこのように桃色スーパーゴム粘土でできています。それではですね、このハンマーを変形させてみます。はい、球体になりました。次はですね、身につけるものでやってみましょう。まずはヘルメットですね。ちなみにヘルメットはですね、日本語で保護帽というそうです。保護帽の帽は、帽子の帽です。はい、これもですね、このようにちゃんと、桃色スーパーゴム粘土でできています。はい、ヘルメットを変形させると、ヘルメットはですね、このように球体になりました。次はですね、ビーチサンダルです。ビーチサンダルの日本語は、ゴム草履です。これはですね、普通に使えます。逆にですね、英語ではですね、実はビーチサンダルとは言わないそうです。英語では、フリップフロップスというそうです。私ですね、今回この事実を初めて知ったわけですが、さらにですね、このビーチサンダル、日本語で生まれたそうです。ビーチサンダルを変形させると、はい、ビーチサンダルはですね、このように穴が2つあるメガネ図形になりました。このですね、下駄もですね、同じくメガネ図形になります。ただしですね、このようなタイプのサンダルはですね、ドーナツ図形になります。はい、こんな感じです。次行きます。次は長靴です。このですね、桃色スーパーゴム粘土でできている長靴を変形させると、はい、これはですね、球体になりました。これは穴がありませんので、こうなるでしょう。はい、次はですね、ちょっと複雑な形をしてます。軍手です。はい、軍手を変形させると、はい、軍手もですね、球体になりました。軍手もですね、穴がありませんから、こうなるでしょう。はい、次はですね、身につけるものでも、服でやってみましょう。まずはスカートです。スカートを変形させると、はい、ドーナツ図形になりました。スカートの次は、はい、パンツです。最近ですね、パンツというと、こういうものを言うそうなんです。これです。これですね、私的にはズボンと言います。仮にこれをパンツと言うと、これは一体何なんでしょう。日本語ではですね、これサルマトと言いますが、少々古い言葉なのであまり使わないと思います。
この猿股、もちろんですね、このように、桃色スーパーゴム粘土でできています。さて、この猿股を変形させると、はい、これはですね、メガネ付けになりました。この猿股というか、パンツですね、補足が必要です。パンツにはですね、このように前方に窓のあるタイプがありますが、これはですね、先ほどのものとはですね、トポロジー的には全く異なる図形とみなされます。はい、しかしですね、この窓、ほとんどというか、全く使わないと思います。ですので、機能的には同じになります。このですね、興味深い事実は、男性の方ならば、薄々気づいていると思います。次はワイシャツです。ワイシャツを変形させると、はい、メガネ付けになりました。繰り返しになりますが、こんな形でも、こんな形でもですね、穴が2つ開いていれば同じです。次は T シャツです。T シャツを変形させると、はい、3つの穴が開いた形になりました。もちろんですね、こんな形でも、こんな形でも、穴が3つ開いていれば同じです。3つ穴付けですが、他には、これですね、ワンピースですね。このワンピース、これもですね、穴が3つ開いた図形に変形されます。はい、次はこれ、オーバーオールと言います。はい、これですね。はい、オーバーオール。これを変形させるとどうなるでしょう。はい、穴が4つ開いた図形になりました。もちろんですね、こんな形でも、こんな形でも、穴が4つ開いていれば同じです。他にですね、穴が4つ開いている図形になる服はですね、こんなものも考えられます。はい、これですね、つなぎの作業服ですね。こっちはですね、ちょっとメタボ体型ですが、スキューバダイビングなんかで使うウェットスーツです。はい、これです。これはですね、このように、4つ穴が開いた図形に変形されます。はい、まだまだ続きます。次はスカートですが、ちょっと違います。このようにですね、虫が現れて、穴を開けてしまいました。はい、このですね、穴の開いたスカートは、変形させるとどうなるでしょう。はい、メガネ付けになりました。はい、次はですね、服ではなく、このたくさん穴の開いた、楽器のオカリナです。オカリナはですね、このように表面に、11個の穴が開いてあります。ここがですね、口をつけて吹くところです。裏面は、このようにですね、穴が3つ開いており、合計でですね、14個の穴が開いてあります。このですね、オカリナを変形させると、はい、このようにですね、穴が13個開いた図形になりました。最後はですね、これです。ドーナツに見えますが、ドーナツじゃなくて浮き輪です。この浮き輪にですね、はい、このようにですね、穴を開けてみました。この穴の開いた浮き輪をですね、変形させるとどうなると思いますか？ここはですね、ちょっとぜひ、一時停止して考えてみてください。これ分かったらですね、かなりセンスがあります。はい、それではですね、これ、やってみましょう。はい。はい、メガネ付けになりました。もしですね、この浮き輪にですね、もう一つ穴を開けるとどうなるでしょう。はい、こんな感じですね。これの答えは、はい、3つ穴付けになります。
はい。それではですね、この辺でここまでやったトポロジーによるグループ分けを、まとめてみます。今登場したものはですね、すべてこれらの図形グループに分けられました。トポロジーではですね、これらのものはすべて球体と同じ図形となります。これらの物体はですね、すべて穴が一つ開いたドーナツ図形と同じ図形になります。はい、これはですね、すべてメガネ図形と同じものになります。驚いたことにですね、トポロジーではですね、このパンツとですね、この鍋、これは同じ物体となります。同じものと認識されます。皆さん、ご存知の通りですね、このパンツと鍋、機能は全く違います。パンツで鍋の代用はできません。その逆もしかりです。はい、続けます。はい、これはですね、三つ穴付けになりました。はい、これはですね、四つ穴付けになりました。オカリナはですね、このように穴が13個あるこの図形になりました。はい、ちょっと整理します。はい。実際の世の中にあるものはですね、もっともっと複雑なもので、溢れています。例えばですね、このメガネ図形ですね、ここにまず持ってきて、これをですね、こう変形します。もちろんですね、この図形は、このメガネ図形に分類されるわけですが、もしですね、これをですね、こんな感じでですね、二つのリングを、鎖のように繋いでしまいます。この図形ですね、最初に出てきた問題の図形なんですが、この図形はですね、果たしてどのグループに入るでしょうというのが問題です。これわかんないですね。それともですね、ここにですね、もう一つ新しい、グループを作って、こんな感じのグループを作って、これに入るんでしょうか。実はですね、トポロジーの研究ではですね、こんな厄介な難しい問題も、いちいち図形をですね、変形しないで理論的に解決できます。すごい幾何学だとですね、感心する一方、必ずですね、そんな問題わからなくてもいいんじゃないという人もいると思います。しかしですね、こういう問題の解決は非常に重要で、いろいろな研究で応用されています。例えば生物学や物理学、工学、経済学、またコンピュータグラフィックスなどなど、たくさんです。でも実はですね、数学者にとって役に立つ立たないはどうでもいい話なんですね。ちょっと言い過ぎかもしれませんが、数学者にとってはですね、役に立つ立たないよりも、知的で興味深い問題であることが重要なんです。フェルマンの定理がですね、どう役に立つかを考えるのは、数学者の仕事じゃないのです。このトポロジーもですね、かなり深い知的な問題を多く持っていまして、例えば3次元図形だけでなく4次元図形や5次元図形など、高次元の図形はどうなるかも研究されています。そんな研究がですね、どういう役に立つかはですね、さすがに私もわかりませんが、数学とはそういったものなんです。またトポロジーでは図形の判定に関して、ポアンカレ予想というかなり有名な予想があります。予想という名前で呼ばれているんですが、実際には予想というよりは、この大数学者ポアンカレが抱いた疑問といった方がいいかもしれません。これはですね、1904年に公表されてから、100年間多くの数学者がこの予想の証明に、挑戦するわけなんですが、残念ながらですね、多くの数学者が失敗に終わり、無念の退却をしています。数学者はですね、何年もかけて問題の証明に挑むわけなんですが、結局できなかったりですね、できても後から間違いが発覚したり、他の人が先に証明しちゃったりとですね、数学の証明は困難な仕事なだけではなく、結局はですね、何も残らないリスクもある仕事なんです。結局ですね、この予想の証明は、あるロシアの数学者によってなされます。これがですね、このペレルマンです。この話はですね、長くなるのでまたの機会にしますが、例に漏れずですね、この人も天才です。
私はですね、このポアンカレ予想についてこの本を読んでみました。これはですね、とても面白かったです。おすすめします。ポアンカレがですね、炭鉱の爆発事件をですね、命を懸けて解決する話が出てくるんですが、ここがですね、とても印象に残っています。この話ではですね、ポアンカレの頭の良さだけでなく、彼の誠実さがよく描かれているんですけれども、またですね、この推理劇はですね、名探偵コナンを思い出しました。ちなみにですね、ポアンカレ、絵が苦手だったそうですが、これがなんとなくすべての図形を単純化して考える、トポロジーにつながるみたいで、興味深いです。はい、それでは話を元に戻して、この交差した輪っかが外れるかどうか変形してみましょう。もちろんこの輪っかが外れれば、これはメガネグループに入ることになります。はい、それでは変形スタート。はい、外れました。びっくりしましたか？これはですね、外れるんですね。ということで、この図形はですね、トポロジー的には同じ図形になります。そして2つとも、このメガネ図形に分類されます。なかなかですね、直感では判断できないものです。次回ですが、桃色スーパーゴム粘土でこんなようなオブジェクトを作って、この2つの輪っかを、このようにですね、金属製のリングで留めてしまいます。これを、切らないで外せるかという問題です。今夜はこれで終わりです。それではおやすみなさい。